はい、こちらです。キャンです。デブキャンです。俺たち、ミッドナイトウォーズです。今回は、眠れる森の美を感想レポート。さあ、我々今回、初日に行ってまいりました。はい。先ほどですね。今回は眠れる森の美をアラビオンズナイトに続いての舞台だったということで、はい、ちょっと見てきたのでね、感想、ネタバレはしないんで、ぜひ見てってください。それでは、It's Tasting Time。さて、今回眠れる森の美をという特殊なタイトルですが、役だけ言っていこうか。う一岡さんが浜田先輩。はい、そう。で、江口さんが山上。山上ね。そう。部長ね、部長。で、平井さんが光。主人公、ね。前ここが紬。西ちゃんが夢子。ほのぴがねね。島倉さんがひまり。山崎ゆはねさんがのぞみ。うーたんがかなえ。高瀬さんがたまえ。みーみがゆっこ。桃姫が翔子という役になっております。はい、はい。まあ、今から行く人はぜひこの、なんだ、名前を覚えていくとより分かりやすいんですよ。あとね、アプカミとかでね、うん、ちょっとだけね、そう、演劇の様子も出てるんで、確かに、そうそう。なんとなくの概要はつかめるかもしれない。読み合わせと、稽古のところがあるから、うん、それを見ていくと、うん、あのシーンだってなるよね。そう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 。なったわ。今回そのなんかこれのね、パンフレットを見てたんだけど、ビヨンズのメンバーが結構企画というか、脚本家の人がそこまでなんかね、めちゃめちゃやったってわけじゃないらしいんだ。へぇー。で、なんとなくの話のね、ネタバレはもうマジでしないから。これはもう、生で見るに越したことはない演劇だったから。マジでネタバレはしない。マジで。方がいいやつ、これ。そうだ、そうだ。これはネタバレが命取りの演劇だった。そう。感情の起伏でいくと、うん、最初、こんな感じ。揺れたり揺れなかったりみたいな、途中で、おやっていうので上がります。おやって。で、途中から、えおれれれって上がってきます。そんな気持ち悪い感じじゃないよ。後半はずっと口開いてたもんね。そう、なるね。中盤あたりからなんか一気に変わるよね。そう。話がね、おやこう、おやのあたりから、その、おやを上回るおやがまた来て、そうそうそう。そっからはなんか、話に入り込んで、もうね、そう、わかる。なんか感情移入しちゃった。そうだな。で、アラビオの時より、すすり泣きというか、今回初日だったからみんな初めてじゃんか。あで、初めて見る人たちが、すすり泣き声が聞こえてきたんだ。やっぱ泣いてたんだね。ここの途中の、すごいところ、クライマックスにかけて、でも感動する話ではあるのよ。確かに、感動する話ではあるな。うん、今回のこの、ネムビオのキーワードは多分ね、何が幸せなのかっていうところが多分論点。まあ、になってくると思うのね。何が幸せ、皆さんも何が幸せかちょっと考えたことあると思うけど、これを胸に留めて、この演技を見に行ってほしい。そんな哲学いや、俺考えさせられて、俺この、何が幸せなのか。まあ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 、まあそうだよ、確かに。前半の演劇は、ちょい面白ポイントが何個かある感じ。アラビオの方が、アハッってなった感じ。そうそうそう。アラビオンズナイトはちょっとまたね、テイスト違ったよね。うん、だから。まあでも確かに、アラビオの方がボケ振りが多かったかも。うん、そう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 。なんかアドリブとかもあったりして。そうそうそう。後半に、えげつない、そう。伏線の、その、回収があるから。伏線がね、えぐいのよね。気持ちいい。どんどんね、伏線がか、その、フラグをどんどん立っていくわけです。前半の、あれもフラグだったんだ、みたいなのが、そうそうそう、後半で分かってくるのよ。だから、前半とかもね、なんか、ん?って思ったりしたことを、ちょっと、頭に入れといた方がいい。なんか、吸い止めといた方がいい。ちょっとだから、なんかもやっとしたらそこは絶対に覚えていた方がいい。そう、それがね、こう、後から、おやーってやって、うひょーって本当にね、気持ちよかった。やっぱ、お前らに関してやっぱ気持ち悪いいいな。気持ち悪いいいな。でも、おやーってやって、うひょーってやったらそっからずっと、口がもう、ポッ、おしかないから。後半マジずっと口開いてんなと思って。前回のアラビオとの違いもやっぱ言ったからこそわかるというか、あのね、アラビオと役が全然違う、みんな。全然違う。それは違うな。まあ、知ってたら、ミーミが、なんて明るいキャラみたいなのは、あんま変わってないんだけど、他のメンバーはマジで全然違う感じになってるし、ビヨンズの幅がさ、そうそうそう、一人はこの子はこういう役しかできないとかはないじゃんか。こうなってきたら。前回男役だった島倉さんが今回お姫様なんですよ。まあ確かにね。で、この前、前回、その姫だった一岡さんが男役だった。浜田先輩役。浜田先輩役。そう。前回、うわっはっはってた舞妓が今回は、ちょっと気の弱い男の子役みたいになってるぞ。みんな、
幅が広いなと思ったね。そう。メンバーの、こんなこともできるんだね。あと平井さんがやっぱり、男だったね。確かに。普通に、男前なやつ。え、そう、びっくりした。いや、本当に、最後、去り際というか。うん。そう。俺、今回ね、僕、2列4番だったんですね。一番前の、左端ね。うん、下手側の方で、一番スピーカーに近い人だったんですけど、最後、全部あって礼して、で、こう、ハゲていくときに、最後、平井さんと島倉さんが最後にこう、うん、こう礼して帰るみたいな。で、俺のサイドが平井さんだったね。この人、男なんじゃねえかっていう。そう。会場の時の歩き方も、なんかさ、結構みんな、最後の挨拶はちょっと役切れて手振ったりとかもしてくれるんだけど、平井さんだけ、歩き方がちょっとガニ股の男なのよ、もう。入り込んでる。マジで男だった。かっけえ、ああいう、かっけえんだ。ああいう、いるじゃん、ドラマで見るようなかっけえ男の子なの、あれって。かっけえと思って、うん、びっくりしちゃった。平井さんも、しかもその男っていうのも、オラオラじゃなくて、彼女と、彼女と一緒に、共同作業していくような。ちょっとさ、男の子の方が弱くて、女の方が強いみたいな感じだったじゃん。あの感じいいよね。あの感じいいよな。よかったよな。それはいいわ。で、島倉さんの学生服姿もあるじゃん、今回。あるね。めちゃくちゃ可愛い。こんな子欲しいと思って、ちょっとね、序盤ツンデレ的な感じだったんだ。うん。ちょっと強みに当たるみたいな、いそうだなと思って、こういう女子高生、いそうだなって言ってね、楽しくなって。でもわかるよ。めちゃくちゃわかる。あー、可愛いと思って。そう。これ以上言えない。これ言えない。いや、多分言えないよ。言いすぎそうになるからな。そう、俺も言いたいことあるけど言え、いいこと言え。島倉の学生服出るってわかんないもんね。だってこの時点じゃ。ちょっと言ってみても、言ってもいい？いいですよ、言ってもいい。さ、平井さんとさ、島倉さんが最初だからさ、いいわ。めちゃくちゃ良かった。良かった。この二人の掛け合いも良かったな。まあ、ここまで全部使えないですね。でもね、俺ね、それで言うと、このゆめこもね、良かったんだよね。あっちでも俺はいい、全然。いや、わかるよ。確かに、わかる。めちゃくちゃ可愛かったよ。確かにね。こう、奪われた人の末路はこれでから、ね。買っちゃってるね。日替わりのやつが、このサイズですね。これは、日替わりじゃない、4枚入りのやつ。ちょっとまだ開けてないけど。ツヤツヤだね、写真って。写真のレポとした最低。すっげえ可愛いこれ。素材の話。こういう写真も売ってると。そうそうそう。ちょっと劇に戻ると、なんか一人一人言ってくのあれだけど、やっぱなんか当たり前のことなんだけど、歌がさ、歌ね、うまいんだ。うまいね。まあなんかアラビオよりは、なんだろう、歌と演劇が分かれてる感じだった。アラビオってさ、歌と演劇が同時進行っていうのが多かったんだけど、ね、今回は歌は歌、演劇は演劇っていうのがあって、歌の場面をしっかり聞けたんだけど、なんか歌多くなかった、なんだろう。アラビオより歌多かったんじゃねと思ったけど。いや、多分アラビオの方が多い。どうなんだろうね。それわかんない。アラビオは歌とストーリーが進んでるから、総合的に見たらアラビオの方が多いかもしれない。歌を歌うっていう時に歌うじゃん。うん、そうね。ここで歌うなって。そう、わかってたな。歌いそうだなって。そう。俺的にはね、江口さんと西ちゃんがものすごい良かったと思う。あー。歌がね。歌がね。はいはいはい。そう。もともと上手い、全員上手いの当たり前なんだけど、ちなみに、アラビオの時は、市岡さんが一番いいと思った。あー、わかるなー。今回は、江口さんと西ちゃんが、特に西ちゃんかな。よかったね。すげえ、綺麗な声してる。演劇向きの、綺麗な声してる。あとね、表情が素晴らしいよ。やっぱり。間違いない。表情で言えば、一番多分表情を、その見えないとこでもやってたら多分高橋さんだよ。いや、高橋さんはね、やっぱり芸が細かいね。そう、高橋さんいいよね。高橋さんでマジでね、細かい。ミーミーと高橋さんはマジで芸細かい。そう。ジア様はさ、やっぱ、ああいうキャラクターで行かないといけなかったけど、アラビアの時の。高橋さんの今の玉絵はなんかすごい、今回ある程度自由だからね。そう。アラビアの時よりは多分今回の方がちょっと自由、高橋さんが自由にできるからこそ、確かにね。ちょっとなんて、いろいろな小ネタというかさ、うん、ちょっとしたのを見せてくれる。動きとかね、うん。あとね、あれだわ。ミーミの目がなんかキラッキラだったんだよ。ミーミすっごいキラッキラ。キラッキラだった。ミーミも歌う。俺めっちゃ見えたの。ミーミの目が。前だからな。キラッキラ。俺、桃姫も目、キラッキラだから。それで言うと、ウータンがね、声優よ。ウータンキラッキラでさ、めっちゃ映えてたよ。うん、遠くから。青やっぱ映えるのね。ウータンよかった。望みかなえ、たまえはさ、うん、全員なんだろう。
パーカー着てたじゃん。自分のメンバーカラーのパーカー着てるからより目立つんだよね。でもみんなある程度多分メンバーカラー入ってたね。まあ、入ってたね。もう大きめもオレンジのやつ入ってたし。で、あと平井さんの多分ネクタイが紫だった。それはね、近いからだわ。そこまで見てなかった。お前チケぞめっちゃ。俺も4列目なんだよ。ちなみに俺ほとんど平井さん見てたけどね。僕14列目だからさ、やっぱり。でも、14列目でもなんかね、近かったよ、舞台。まあ、もともとがそんなに。そう大きくないっていうのもあるかもしれないけど。今回のネムビを、まあ、総括すると MVP は多分ね、これも満場一致なのよ。今回の舞台、一番働いてるのは絶対に平井さんだから。まあね、間違いないよ、それは。仕事量としてやっぱでも、主演じゃない。主演だし、主演にしても多いというか。確かに。とはいえ、だよな。ストーリーの軸すぎたね。とはいえ仕事してる。すげえ仕事してるし、すげえなんか入り込む芝居すんだよ。ね、すごかった。確かにあの、途中のところとか。そう、言えないけど、ね、言えないけど。言えないけど、マジ平井さん一人で、舞台全部を包み込むシーンがあるのよ。確かにすごい。あれやばかった。これマジで見ないとね、わかんないと思う。その、DVD より生で見た方がいいと思う、ね。わかるなぁ。それは絶対にそうだな。なので今回はネムビをぜひ皆さんその前回はさアラビオの時終わってからネタバレをしながら話したけど、今回は行ってもらいたい、初日に行ったからこそみんなに行ってほしい、行きたいって思えるような内容を話したかった、うん、ぜひちょっと迷ってる人がいたら、うん、もう行っちゃった方がいい。そうそうそう、ちょっと迷ってる人の背中を押したい。そう、俺らもちょっと行こうか行かないか迷った時に背中を押してもらって行って、こんなにハマってるから当日券多分あるからね。そう。日によると思うけど。日によるけど、多分平日とかだったらまあ多分あるんじゃないかな。確認してね。だからその感染対策がちゃんとして、行ける時に行っといた方がいいと思うんで。行きたい人はぜひこれ見て、で、行く人もね、ちょっとだけその内容、概要だけまとめておきたいなって人はちょっとこれ見てね。そうそうそう。楽しみ、ネムビを。それ見れないだろ。ネムビを楽しみにしてる。中入んないと見れねえだろ。今、俺たちが話したことでね。名前とか覚えてったり、伏線あるんだなとか。思いながら見てもらうとよりちょっと楽しくなるんじゃないかなと思います。今回は眠れる森の美を感想レポでした。それでは、バイチュン。